い、どうも皆さんこんにちは、ミスターフです。では前回の続きをやっていきましょう。これですね、ひなさんだっけ、何かお母さんにどうかな、それ赤い鍵や、働くのよ。またあの女か。信長様のために働くのよ。手を抜いたりしたらただじゃおかないからね。
みんな、ここから逃げるんだ。さあ、早く。さあ、早く。早く。よ、兵八、フランス人が捕まっとるのはこの先の倉庫だろ。
配するな。助けに来たんだ。とうとう城が動き始めた。もうおしまいだ。おい、城がどうしたって言うんだ。ことだ。手により葬られたとの声を受けた悲しみなどない、あるのはごとく上様の計画に歯向かう明智様の月に対する怒りのみだ。鬼の一義では改造が万全でなかったため、機体を探す結果となってしまったが、今はもうその心配はない。すでに私は完全にゲームの血を支配している。今度こそ私最強の力を得たのだ。次にね、やつと歩み見えるときはその首球を取って上様への手土産です。銅は一寸刻んで切り刻んで消えなどの餌としてくれよう。その時は楽しみだ。
誰でもいい、助けてくれ。どれぐらいの時間かかってるかわからない。数日するとは数週間、もう何日も日の光を浴びていない。黒いマントの羽織った骸骨、ハンモンスター、すべての元凶だ。奴が不思議な光を浴びせやがったせいで、みんな催眠術に伺ってしまったみたいに、急に おとなしくなってしまった。なぜか俺だけ効果がなかったみたいだ。おかげでモンスターたちから逃げ回る羽目になった。あの催眠術にかかった方がマシだったかもしれない。ここに隠れていたって、そのうち奴に見つかるだろう。まさか奴らこれを捕まえて餌にしようってんじゃないだろうな。そのままは嫌だ。逃げてやる、逃げてってやる、逃げ切ってやる。ああ、でもその前に腹が減って死にそうだ。これで終わりか。よし、今回はここまで。次回も見てくださいね。ではでは。